はい、こんばんは、良い風景です。はい、プラチナパラダイス、持ち込みなしの準備編ですけども、今8回ですね。まあ稼ぎたいんだけども、まあ稼げないっていう状況かな。まあ食料がまずいですね。引き的にもまあ、まあそんなに良くはないかな。まあ、保存がたくさん来てくれたのは嬉しい感じですね。で、盾が落ちてますけども、まあ今こんな感じかな。そこいつらは食うもん出さないかな。食うもん出せ。お前の顔を出せ。やったやったやった、おにぎりゲットしたぜ。やったね。この中何が入ってるんだろうな。適当に入れてっかな。あ、四角い弾いくつかゲットできたんですね。まあそれは嬉しいかな。あと腐ったバナナを稼ぎたいかな。ここで夜を迎えたいけど、うまいこと出てくれるかな。識別使うんかな。巻物用ぐらいしか使わないと思うんだよね。一応持ってくけども。ああ、いいですね。なんかいるけど。え？もう、あ、そっか。出るんだ。あ、はい、どうもです。こんばんは。まあいいや。ちょっと嫌な感じだね、これ。ちょっとやめてほしいんだけど。くそ、縦横無尽に攻撃してるの。あ、そっか。トドゾーンか。しかし、トドを倒す手段が。くそ、飛ばされた。また識別か。識別もいらないか。いらないな。あと、ま、これに読むぐらいか。盾に。もう装備すりゃいいんだけど。まあ、読む意味ないか。読んじゃおう。あ、プラス。いいですね。はいはい。お帰りからのただいま。はいはいはい。お帰りからのただいま。よくわかんないけど、帰ってきたってこと？強さこれ9。こっちの方が強いんかな？よし、そうか。あ、錠前ってもしかして、盗まれない？あ、なんだ。そうだ、俺錠前持ったんだ。おっと、気がつけよかった。で、まあ、識別じゃ持ってこう。はい、どうもです。こんばんは。じゃ、ちょっと届かせきできるんだ。そっか。はいはい。あ、はい。俺も帰りなさい。あ、そういう意味か。はい、どうもです。あ、呪われるのやだな。ちょっと投擲アイテム、まあ、嫌じゃない。場所が刺さるのやだね。でも夜になるんじゃん。しょうがない。粘ろう。食料が出ることを期待して粘りますね。まあ、こっちを倒す。あ、間違った。倒さなきゃよかった。来航か。よし。泥来ちゃったぞ。一個ずつ預けないか。届かせてできるんだな。そうか。まあ夜をじゃあここで開けるか。松明じゃあ温存するかな。やるか。どっかで、でも一本道か。きついで。トド、城前ですか。そうですね。これね。これはトド向こうですね。トドも盗みに効かなくなるんで。まあ問題はだ。あ、ちょっと待った。倒したい。出ないか。こいつはギター持ってるやつか。あ、店があるぞ。ちょっと待ってくれ。レフォーストのエルガタ最悪だからな。とりあえずこれ。はい。ガモラとトドで。そうですね。見たですよ。
四角いたんね。これじゃいらないか。拾っちゃおう。わわわわわ。ちょっと待って。どうしようか。すっごい嫌な感じなんだけど、あ、雷光があるんだった。あの、剣で倒したんかな。あの、あと一個当たったんだ。店が、マップの上の方に、出ますね。店ありますね。これは、オーラ消し、デブータの石、2000か。何が出るんだろう。力があるから、これ遠投かな。下手投げはないよね、多分ね。そうか。まあ、呪われてはないみたいだから、ちょっとなんかつけて。石取りか。遠投ですね。遠投はまあ強力だな。よしよし。刀で撃っちゃおうか。遠投いいっすね。まあ、とりあえずこれ外した方がいいわ。力どうしようか。まあ、当面有効ですよね。で、夜どうするかな。どうするか、夜。ガズキと、ちょっと出歩くの待ち、まずいんだけど、あ、いいですね、ここ。どうしますかね。どうしようかな。右の部屋に移動して、まあ、水からもありますね。まあ、ちょっと矢を打ちながら。松明、おお、びくしゃ、あ、そうだった。なんか、腕輪か。力の腕輪ね。まあ、とりあえず、じゃあ、売っちゃっていいか。売っちゃうもったいないけど。はい。まあ、とりあえず、これだけ買って、じゃあ、夜待ちましょう。本当は夜稼ごうと思ったけど。松明温存しつつやろう。ほんと、稼ぎゾーンだけどね。なんかありますね。ヒーポフ。いっぱいあるで倒されるってこともありそうだ。やっぱ前の方にいるな。いや、打ち続けるのよくない。放つ。まだいるか。他にはなんかいないかな。階段部屋か。なるほど、なるほど。あ、だけど、バナナ稼ぎそうだけどな。何かいないよね、この辺ね。一応技使おうか。ルームサイクル。いないみたいだな。そうか。よし。そう、腐れバナナ変化いるんですよね。あ、すごい強くなってる。即死級のやつがいるよ。たまには矢をとか。怖いっすね。しょうがない。夜を明けよう、ここで。川。川投げとこっか。ん？坊やカードいますね。ここで待とう。本当は稼ぎたいんだけどね、食料。よし、松明節約した。で、腐ったバナナでも稼ぎたいかな。とりあえずそこにある買い物か。ちょっと待って、うまく誘導できるかな。こっちに、ああ、来てくれてよかった。外れろ。ダメか。ちょっと待って。ああ、飛ばされた。あいつはうまいこといかないな。これ一本道だからな。こいつ、誘導した方がいいかな。
誘導できればね、前からなんか来るかな。あ、待てよ。そいつは、普通に倒しちゃっていいんかな。まあいいか。もう嫌か。まあ、どの道やっぱこう稼げるね。あ、しまった。あ、まあいいや、飛ばされたけど。あ、泥は良くないな。うん、ちょっと待って。ギャドンの方がいいか。さあ、この無軌道な動きが嫌。これ連れてこっか。ちょっとバナナにしたい。ちょっと買い物したい。ゲン、ちょっと待った。めっちゃ敵が。どうしようかな。どうする。なんだよ、これは。やだな、これ。どうしよっか。バナナ焼けるんじゃん。錠前つけたくない。ミドルで作ったバナナね。食いたくないね。しょうがないな。じゃあ、来光。で、まあ、さらにこっちは来光。あ、間違った、間違った。それじゃない。なんか知らないか、方向変わってたわ。あ、倒せなかった。殴れば。よし。これ拾って、識別か。あ、音が変かな？なことないか。あ、変だね。ちょっと待ってください。よしよし。で、ちょっとバナナ。あ、うん。焼けたかな、さっきの。前から来ちゃったな。もういいや、倒すか。でもどうせ固定ダメージだ。意味がない。やばい、でも。あ、きつい。よし。バナナ。今、潜み中ね。バナナ。バナナ。そう。バナナになれ。バナナだ。チキション。まあ、いや、とりあえずこれ食べよう。ふぅ。なかなかバナナになってくれませんな。届かないっすね。まあ、こういう時に限ってね。おい。お前はバナナだ。お前はバナナ。おい。めっちゃ外れるんだが。じゃあ、また、当たるんだが。投入をする効果。わわわわわ。うまいこと言うとできないんだよな。くそ、動いてこいよ。こっちに。違うって。あいつね。ちょっとまた夜になるぞ、これ。ちょっとガラー倒そう。で、あ、買い物したいな。そうっすね。下手投げめっちゃいいアイテムですよ。ダメだ。くそ。うわぁ。まだガラか。あ、しまった。夜になる。技がないんで、さっさと買い物していこう。これは？水枯れね。ちょっと待って、水枯れは欲しいな。水枯れは絶対欲しいだろ？で、これは？爆弾しか。いいですね。うん、いいぞ、これは。これは引き悪いとか言ってられないね。まあ、合成関係はもういいもの来ましたね。まあ、ちょっとカエルバナナ買ってきますね。ちょっとまあ、かいつまんで。で、黄色バナナか。まあ、透明の食料ってことになるかな。で、ちょっと待って、もう技どうなってんだ？ダダン3つか。もう一矢ぐらい粘れるか。頑張れば。なるほど、なるほど。じゃあ、いらないもの。ちょっと合成素体はいいもの来たな。識別いらないか。1個いらない。
おにぎりって 50% だっけ。まあ食べるに早いか。まあ識別1個いらないから。あ、しまった。ちょっと待った、よく考えよう。間違って、ティッシュに。だって階段隣か。もうこれはどうするっけないな。よし。高飛びか。うん、混乱があるね。混乱やり直しとかある。あー、やっちゃったよーん。あ、待てよ。祝福ギターあんじゃん。さすがに倒せるだろう。くたばれ。うわー。ちょっと待って。すっげードキドキするのが。爆睡か。爆睡読もう。祝福ギター倒せるよね、これね。まあ、とりあえず。よし。あー。くそ、金稼ぐんだった。大野消し。読んじゃおっか。そうっすね。夜になった場合。まあ、技があるもんですもんね。まあ、少しはいいか。で、バナナだろ？バナナバナナ。何やってんだ俺。ドレン切り。修正値は4500。これはプラマイナスで1個 OK かな？だな。じゃあドレン切りメインで。これはデブダの石か。どうする？当面持ってけない感じかな。刀いらなくなったかな。うん、合成しちゃうか、ここで。じゃあ、今できないか。泥棒状態になんなきゃいけないか。で、こう、力、どうする？保存なんか入れて、真空ゾワゾワあたり入れておこう。で、これは三日月か。これ持ってるからいらないですね。これで OK かな。じゃ、これ拾って、バナナの皮がいくつある？夜待つべきかな。どうしよっか。夜待ってもまあ天使は出るんだよね。じゃあもう一回ちょっと待って。技ダダン3つ、ルームサイクルの見えない夜。夜だな。よし、皮いくつあるんだっけ。1個か。よし、ではそうですね、ここに置いておこう。じゃあ夜待ちます。あ、ちょっと待てよ。まあいいか。でどうするか。ちょっと待てよ。でも視界不明瞭になりますね。いや、もう行きます。うん、視界不明瞭になるからもう行く。まあ、タイマー使えばいいって話だけども。使わないに越したことはないよな。で、円筒つけていこうか。いっちゃう。前から何か来るかもしれない。後方の安全確保、できた。はぁ。なんか知らないけど、波乱万丈だったね。いやぁ、ドキドキした。俺の操作ミスが。店の中で物投げちゃいけないね。で、すぐに夜になるんですね。9階は、どうなってんだ？はい。まだ腐れバナナとか出るのかな？あ、ドレン切り手に入ったな。ドレン切りメインでやっていこう。ところ音切りか。持っていけないぞ。あ、合成しようか。5つだから。そうっすね。あ、おにぎり投げたんでしたっけ？あ、おにぎりありますね。あ、皮ですよ、皮。違うかな。あ、識別の巻物か。あ、そんな感じらしいな。明るいうちに合成したいけど、夜とかどうしようか。
これ松明使わなきゃいけないかな。これとこれと4つかな。今んとこ4つだけかな、合成できるのは。だな、本当はこう回ってからやりたいな。どうしよっか。いや、これ交換して回ろっか。これはいいし。なんか夜待ちできそうないいポイントないか。くそ、どうするか。松明つけなきゃないか。しょうがないな。つけよう。そうっすね。ま、でもまあただ、どうするかな。松明つけちゃったからな。松明落ちてればいいんですけどね。あ、しまったしまった。ちょっと。技使う。見えないヨールって倒せんのかな。あら、倒せなかった。どうしようか。殴るか。あ、いっちゃうな。あ、いや。有名な夜は倒すようには いかないっすね。完全に。あ、ちょっと待った。多いな。さっきのやつか。ちょっと技しか好き。どっかで待つ感じになるかな。まあ、どこで待つかだが。昼を待つかどっかで。しないよか。いけ。踏んじゃうか。聞かないか当たりこないっすね。松明なぁ。どうしようかな。どうする。ちょっと回りたいし。さっさと次の村まで行っちゃった方がいいんだろうけど。水雲欲しいな。水雲があればな。これ放っとくか。ルームサイクロン、最後のルームサイクロン使っちゃおう。階段はこの部屋かってことは、ちょっと足踏みしよっか。しのぐ方法がないね。どうしよっかな。倒せないんだよね。まいったな。雷光とか意味ないんだっけ。どうしよっか。こいつは平気だ。本当は倒したいんだけどな、あれ。なかなか夜の立ち回り難しいですね。これは。まあ、あともしかしてよく開けるから。松明どうしよう。ちょっと怖っ。あともう少しなんだが。どうしようか。剣の方がいいのかな。変えちゃうか。どうにやるのが正解なのかわからない。階段は、階段左の部屋か。
よし。じゃあ次行こう。稼ぎたいが、全然稼げてない。泥棒はできたけど。不可抗力だけど。毒矢か。毒矢でも稼ぐか。苦し紛れに。あ、しまった、これ円筒だ。光でいいや。まあ、階段あったらすぐってこともないけど。おお、二つもあった。まあ、行かなくちゃな。まあ、技使い切ったんやけどね。次が、なんか村があるんだっけ？おっと。まあ、できる限り、まあ、物資は稼ぎたいね。まあ、でも夜来なきゃいいが。松明難しいですね。なんか、水にアイテムが落ちた時の演出がいいですね。なんか落ちた時に泡がポコって出た。あ、しまった。そういうつもりではなかったが。ドレン切り。まあ、かいつまんでこの会社もありますかね。農場か。まあ、矢の数結構の数揃ったかな。まあ、毒矢何本かな。二つも並んでたからな。力マイナス1になっちゃったのは痛いけど。構成使っちゃったらいいんだけどな。とりあえずこの階層もあるか。盾はどうしような。あ、いかん。内向か。あ、でも剣で倒せんのかな。クラーはいらないか。で、売るように持っててもいいかな。クラーって高いんだっけ？ちょっと待ってください。確か高かった気がするが。まあ、それなりか。持ってく価値どうかな。してるぐらいだったらなんか。あ、パワーアップショット交換するか。それでもいいな。これは？力。これも1000で売れるよね。お金稼いでもいいけど。じゃあこれ交換して飲もう。よし。で、なんか役に立つもの。この人誰だろう。ん？バーゲン？超うまい。本当は届かすぎやりたいんだけど。真空切り。あ、そうっすね。じゃあ、切りますか。はい。じゃあちょっと、トイレ行ったりするんで、3分後ぐらいに始めます。というわけで、ご視聴ありがとうございました。